落石してる、落石、落石、うわ、ラーク、落石してる、落石、落石、うわ、ラーク。さて出発です。車をそこに止めて、おお、祝福するかのような青空が、行ってまいりましょう。楽しみ。いい朝ですね。道の両側にかなり大きなブナとかありますね。樹齢推定210年、八千田もでかっ、リア町認定。はい、ぬくみ平。まあ、歩いて15、6分ですね。ぬくみ平着きます。すごい、これからあそこに行くのか。身が引き締まる思いですな。この先滝、こうね、親切に看板が結構置いてあるんですよね。お、なんか見えてきた。すごい音すんな。いや、これ滝っていうかダムでしょ。ああ、滝ね。はい、滝です。はい、こっから 3.2 キロ登山道を行くそうです。いいなあ、天気最高だ。なるほどね、あそこからが本当の林道ですな。林道ではない、登山道ですな。まだ雪なんだ。へえ、いいね。結構こう熱のこもる道が続くので、まあ夏ここを通る分には朝方通り過ぎた方がいいでしょうね。最高ですね。これが雪解け水なんだから驚くよな。ちょっと足場の悪いところが続く感じもあるので、絶景が見え始めました。いやいや、落ちたら死ぬなこれ。いよいよだ。まだアイゼンは装着はしません。足跡が分かんないな。ここは定石通り巻きます。すごい眺めだ。いいね。まだ巻いてます。いやいや、すごい風景だ。ちょっとガスってる感じですね。出会いの方がやっと間もなくですな。いよいよ設計の本格取り付けや。よし、着いたぞ。いい感じだ。
心の準備はよろしいかな。 OK です。はい、とりあえず久々にアイゼン装着ですね。あとはピッケル。上の方は雲に巻かれてんな。どうなることやら。あんまり近づけねえ。おお。最高だな。今が8時10分だから2時間はかかんのかな。これね、脇の景色も素晴らしいよね。いや、こんなの起こってきたらシャレにならんな。やっぱ太陽熱蓄えるから周りは溶けるんだね。絶景すぎだな。結構波打ってますね、路面は。さすが、山の天候は変わりやすいというが、一気にこんな状態です。ちなみに下はこんな。何も見えん。気をつけねば。何も見えん。この辺ゴロゴロしてんな。当たったらシャレにならんから常に避けれるマージンを残しつつ登るって感じだね。石がだいぶ固まってんな。ってことはここは集中して落ちてくるとこですな。近寄っちゃいけないとこです。ようやくちょっと霧が晴れてきたかな。落石してる。落石。うわ、落石。いやいや、あんな当たったら 100% 死ぬわ。
常にさっきの落石があってから3分と経ってない場所です。あっという間にまたガスが出てきてる。一旦ちょっと平らなところに出てきたな。逆に石が集まってて両方から落ちてくるから気をつけないとって。またちょっと雲が巻いてきましたね。ガスに包まれる前に登りたいな。前にお二人いますね。しかし見てこの斜面角度おかしいだろ。気をつけね。だいたい標高1600地点です。角度がシャレにならんな。やっとここまで来たか。エクストリームだなこれ。もうこの辺りはですね、本当にアイゼンピッケルなしではかなり無理ですよ。よし、いやいや上はまだあんな厳しいけど、下を見るとこれがまた絶景なんですね。最高だ。ガスに巻かれちゃったな。くそ、気をつけないとな。標高1800付近ちょっと島っぽいのがあるけど何も見えん。だいたいこの辺だったはずなんだけどね。お、ああ、はい、無事に石ころび石鹸、はあ、よっしゃ来たぜ。カイラギ避難小屋、そういう鳴らし方なのかな。避難小屋、失礼します。めちゃくちゃ広い。おトイレもあって、上の料金箱に代金を入れてください。セルフ販売、ビール800円、コーラ500円、 CC レモンが隠れてて読めない。これは安全ですね。はい、戻ります。ちゃんと閉めておきますね。はい、失礼しました。
今日は晴れる予報だったのにものすごい曇ってんな、ガスってるというか。おお、ここ登ってきたんだ。我ながらよくやった。ウェルダン。ベテランの方とちょっと一緒にお話しさせていただきながらご飯食べました。よし、おにぎりも1個食べてちょっと元気が出たので出発しますか。晴れることを信じて。晴れてくれ。一瞬晴れた。すごい眺めだ。ここを登ってきたことを誇らしく思いますね。じゃあカイラギ避難を越えて烏帽子へまず向かいます。何気にカイラギの周りってお花畑が多いな。ちょっと歩っただけですごい花なんですけど、きれいきれい。カイラギ岳がこの上にあるんですけど、ガスってて見えないですね。というか一面のお花畑なんですが、すごいなここ、晴れてたらどんなにか。本当に花畑が広がってる。カイラギ岳の方に登る途中もこう道の両側がすごい綺麗なんですよね。ここもかなり綺麗落ちてんな。怒ったらこれ死ぬな。シャレならんわ。はい、カイラギ岳到着。真っ白です。カイラギから烏帽子に向かってんですけど、一部とてつもない雪をこう歩くところがあって、これちょっと危ないっすね。よし、ここから通常ルート復帰。烏帽子に向かってます。相変わらず真っ白な中ですけど、こうやって両脇に花畑がやっぱ広がってんですよね。すごいよな。いいでは、あれが烏帽子かな。高さ的にはそんな感じですね。楽しみだな。烏帽子に上がったら晴れてんだろうな、きっと。もうじきだな。烏帽子、烏帽子、烏帽子。なんでしょうね。ちょっとハイになってます。よし、達成感ゼロ。烏帽子、王の理由。すげえ渓谷だぜ。これを見に来たんだな。烏帽子に登ったのはこれを見に来たんだ。烏帽子来たら当然この渓谷だよね。こっちの天狗とかが一切見えないとか気にならないね。さて烏帽子岳にいますが、白線タイム。じゃじゃん。はい、今私いるのがこちらの烏帽子までいます。このまま戻ってカイラギ小屋行って、北又行って、門内行って、体内行って、こちらぐるっと回って丸森尾根から戻る。でもですよ、ちょっと烏帽子からずっと行くと鬼しに行くんですよね。こっち方面真っ白で何も見えないけども鬼しに行けるんですよ。今一人でブツブツ言ってたら、なんとですね、川入りにバイク止めて
ぐるっと一周して戻るっていう恐ろしい人と出会いました。さすがいいで、闇が深い。あの方ですね、無事に帰ることを祈っております。そして晴れることを祈ってしばらく携帯しておりやす。はい、長期戦の待ちタイムになっているので赤飯おこわいただきます。あ、晴れてくれ、頼む太陽頑張れ。なんかご飯食いながら粘ってたらですよ、ちょっと来たんじゃないですか、これ。これね、青来たね、青来たね、太陽。おや、日頃の行い。え、ちょっと見て、え、来たんじゃない。ほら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 、やったー。そして奇跡の一瞬が現れようとしてますね、訪れようとしてる。もうちょっとじゃないか。12時までは待つって決めた。さっきまで何も見えなかった。海良木の方面が見えてきてるからな。これもうちょっとじゃないか。頑張ってくれ。さっきまで見えなかった海良木の山頂が見えてきました。期待はできるんだよな。もうちょっと頑張ってくれ、頼む。そうね、いい感じでね、風が吹いてきてんのよ。で、そのこの風が、谷川からの風がそこの雲を避けてくれれば、すごい光景が多分拝める。ひたすら待ちます。かなり強烈な風が吹いてきてるので、この風がそこを一掃してくれれば。飯出さん見えました。やった、待ってたかやった。ちょっと大西はこっちまだ雲に巻かれてて、大西もちょっと雲に巻かれてるけど、勇壮だな。いや、これは待ってたかやりだ。はい、12時7分まで今待ってましたけど、また本山ちょっと隠れちゃいましたね。よし、十分だ、戻るぞ。この圧倒的なスケール感がすごいよね、飯出は。至るところに豊かな花々が咲いてんな。本日2度目の海良木、飯出本山が見える。いいね。あれが飯出本山で、そこはさっきまでいた烏帽子なんですけど、そのちょい右にですね、大西の小屋が見えます。ちょっと映像で確認できるかな。本当に海良木のちょい右下です。それでですね、大西の小屋が見えるところからずずっと稜線を来て、ちょうどその雲の厚いところが大日です。いや、この稜線も美しい。北俣が雲に覆われちゃってるのが残念だけども、この門内と、あ、小屋見える、地上と
の小屋に戻って帰案したん。左手はババーン、いいですね、見えるかな、だいぶ良くなりましたね。来た時は真っ白だったけど、降り裂け見れば、おお月もあるんだ、いいね。北俣に登る頃にはこれ大日見えるんじゃないですか、ひょっとして。北俣に向かっておりやすが、降り裂け見れば大日、よし行いよし、鬼石も見える。北俣まで直下まで来てます。右側雪があって、この雪がそこの石ころびさはですね、と花の先が山頂で門内の避難小屋が見える。鳥居がありますね、鳥居があります。しゃあ来たでー、はあ、王院のね通行禁止、なるほど、あなるほど、こうね、よいしょ、失礼します。お約束を置く、しゃー、石ころび、うお、ちょすごい高度感だ、山頂から眺める石ころび、素晴らしい、素晴らしいとは思わんかね。さっきまで見えてた大日とか鬼石とか湯であっちなんですけど、雲に隠れちゃいました。そしてこれから行く地神まで、本内まで稜線上歩いていきます。左手のゼブラも美しい、うん、本当どこ見ても素晴らしいね。いいでは門内が近づいてきましたね。いや綺麗だ、うふ、だそうです。また一歩門内に近づいたのだよ。素晴らしいお花畑だとは思わんかね。そしてこの地と鱗雪、天からの贈り物だとは思わんかね。はい、門内大山不積か、よいしょ、降り裂け見れば、はあ、北俣です。さっきまでいたとこ、うん、結構偕楽から北俣がなかなかで、早速小屋方面下ります。まあ目と鼻の先ですね、大きいですね。トイレもあって、こっちかな、入り口、避難小屋。さて突撃、隣の避難小屋シリーズ、失礼します。はい、失礼しますよ、失礼します、失礼します。どなたもいらっしゃらないですね。タオルが干してあって、ここも2階があるんですね。山が見えるという贅沢な、なるほど、バイオトイレ、なるほど。はい、小屋から出て1秒でこの景色です。お客さんどうですか、このナイスな物件買いませんか。管理棟もあるんだ、へえ。ネクスト大山は地神ですな。
降り裂け見れば絶景かな。体内ですね。よし、じゃあもうちょっとだな。あれカジカオネかな。じゃじゃん、おや、食いがない。分岐だよな、どう見ても。いや迷うな。超絶魅力的な尾根ですね。この尾根歩ったらもう 100% 気持ちいいですよ。丸森尾根あっちだもんな。悩むな。いや悩んだ末に選んだのはふさらに前進を続けるのだよ。地神方面進んどりやす。いやさっきのね、火事下ったらすんごい気持ちいいだろうな絶対。だがなんかある。さあどこだここは。ババン、地神1850。カジ降りるとあの稜線上だからすごくいいよね。今日はなだらかで気持ちよくて人がいなくて最高だな。しかしよし、じゃああと地神の北を目指して来たぜ。来た1800。地神北峰でいいのかな、北峰なのかね。はい、こじゃあ丸森尾根飯豊山荘方面、これにて下るとする。から丸森尾根を下ります。コースタイムだとだいたい4時間ぐらいらしいので、まあ2時間ぐらいで安全に降りたいと思います。結構ゼラ下り始めてすぐに雪ですね。あっちが火事の方なんで、火事だと多分こうはなってないでしょうね。はい、無事に雪ゾーン通過。こんな感じです。やっぱ昨日雨降ったみたいで割と地面が濡れてるところが多いですね。絶景ですな。いやいや素晴らしい。結構丸森って丸い森っていう名前からするとなだらかな感じ想像してましたが、ザレ場ですなこれ。いやーいいっすね。今すれ違った方に聞いたらあの方ですけど、あともう一箇所設計あるそうですけど、ここほど危なくないらしいです。今日はタモギに泊まるって言ってました。いいですね泊まり。あーザレ場が終わった感じですね。お、これこそ丸森ですよ。これこそ丸森尾根、これですよ。これ求めてた尾根は。でも全然角度的に90度もなんでもないので、これヒップ反りできるな。いい見ね、丸森見ね、振り裂け見れば絶景の設計かな。戻って泊まろうかな、ちょっと悩むよな。これぞまさに丸森じゃないですか。丸森峰を過ぎるとこう森っぽくなるんですね。実に素晴らしい。1352メートル地点で一回出ましたね。こんな感じですわ今。ちょっと平坦で気持ちのいい場所がありますね。へえ、なんだろうここ。ちょっと特殊な場所ですね。登山あるある、下山中に必ず晴れる。
でも山の上は相変わらず雲に覆われているので、よしとします。あそこに川を止めてるダムみたいなのがあるけど、あれが登ってくるときに見えた滝って書いてあったダムかな。もう目と鼻の先ですな。右手の方に滝ですね。滝すごい音する。ここ沢詰めたら面白そう。ちょっと検討してみるか。そこに屋根が見えますね。建物があって道路がある。え、なんだろうあれ。もうすぐ着いちゃうのこれ。なんでもない。あと帰りまでもうちょっとのところで気抜いて大怪我するケースが多いので気をつけないとね。勝って兜の大締めよ。健康奉仕だな。車が見える。駐車場だ。はっはっはっは。勝ったな。何に。あとは足元気をつけて怪我しないで帰る。道路だ。道路に出たぞ。運命だ。天狗平、どっち、こっち、そっちね。はい、ここが丸森おねえの登山道。車止めたのはこっちです。もうちょっとで我が愛車にたどり着く。本日はここまで。今日という一日を共にしてくれたヘルメット、ピッケル、アイゼン、そして靴、ありがとう。君たちのおかげで、すごいです。この新しく買ったサーモスのクーラーボックスなんですけども、あの中に入れてたあの飲み物がですね、まだ冷えてるんですよ。ここがカイラギとやらか。いざ立ち入らん。いいでカイラギぞ。重厚な佇まいだな。ブナの森ぬくみ平へ。お風呂入れるんでしょうか。いざ行かん。いいでカイラギぞ。温泉素晴らしかったです。オーナーに伝えてくれ。素晴らしかったと。フィナーレにふさわしい温泉だった。よかったぞ。いいで帰らぎそう。よし帰るか日常に。